1メートル前にまだダメージが残ってるはずなんですよね。そうですよね、狙ってますね。そのために汗が飛び散ります。すごい汗です。ドッグフルト、やるかもしんない、やるかもしんない。じゃあリサちゃんの必殺技だ。やっぱりリサちゃんよりはスキルが違うね。違いますね。今の得点何点ぐらいですか。ジャンピングバッパー100点。そうでした。おっとスキューミングフェイスロック、腕を取りました。ジャンボも STF 出したり、必要に集中的に察知してますので、しかもミサは左の肘を痛めてるだけに効果的な技ですよね。そうですね、スキムという音。そしてロープに振ると今度はドロップ。ジャンボ釣れた、ドロップキックを打った。あれはめったに打たないの。すごいドロップキックが出ましたね。敵軍のコーナーが止まってしまいました。何から指示を与えている。ヘッドバット。ヘッドバット。これは珍しい。ヘッドバットだ。エルゴさん、よみがえる。そのヘッドバット。エルゴさん、手が使えなければもう頭の乱動されてきてないんですよね。強気なエルゴだね。はいよ。そして菊池だ。菊池のパンチ。エルボーだ、エルボーだ、もっと打て、肘打ち、エルボーだ、ロープに走った、